義彦の自宅から徒歩10分ほどのところに、大主神社を抱える大主山はある。山という名はついているものの、丘とも呼べる小山であり、そのふもとは大学の広大なキャンパスに隣接している。サークルの勧誘看板がずらりと並ぶ歩道を歩き、時計台のある正門沿いの道を突き当たったところに、朱色の鮮やかな一の鳥居はそびえている。そこから始まる砂利道の表参道を抜ければ、手水屋と二の鳥居、そして本宮へと続く長い階段が見えてくる。大井神？授与所の窓口に顔を出した幸太郎は、義彦が持ってきた冊子をしげしげと眺めた。神様のことなら、いちいち自分で検索するより、幸太郎に聞くのが手っ取り早い。ただそれだけの理由で、大主神社を訪れた義彦は、冊子を持つ幸太郎の手元を覗き込む。その名前も謎なんだけど、そもそもこの冊子が何かわかんねえ。じいちゃんの知り合いっぽい人にもらったんだけど、預かってたからって。いろいろあったが、孫である義彦に渡すことで相違になった、などと、何やら意味深なことも言われたが、あれは一体どういう意味だったのだろうか。そして確か、狐に聞いてくれとも言われた気がする。お稲荷さんとでも関係があるものなのか。見た感じ、御朱印帳っぽいけど、なんか違う気もする。御朱印帳？冊子を前にうなる幸太郎に問い返すと、幸太郎は手元の棚から見本として置かれている御朱印帳を取って義彦に差し出した。少し灰がかった白地に、大主山に生える木々が水墨画のように描かれ、その隣に朱の鳥居が並んでいる表紙だ。神社を参拝した記念に神社名や日付、それにその神社独特の印象をこういう御朱印帳にもらうんだ。今は参拝のために集めて回っている人も多いけど。そこで言葉を切って幸太郎は再びうなる。でもここにあるのって全部神名なんだよな。しかも結構マイナーな。九九木若室津南無の神なんて、俺ですら何の神だったかちゃんと思い出せない。並んでる神名に別に規則性もなさそうだし、ひなてるぬかたびちおいこちにの神もある。これ読み方覚えるのに苦労した。と感想を挟みつつ、幸太郎は続けた。御朱印は普通神様の名前じゃなくて神社名を書くものなんだよ。それになんで法医人だけ墨が薄いんだろう。これじゃあ弔辞みたいだ。幸太郎が不思議そうに首をひねる中、義彦は授与所にお守りなどとともに並べてある御朱印の見本に目を留めた。そこには参拝大主神社と濃い墨で黒々と書かれた文字と、左端にこれを記した年月日、そして神社名の上にかぶせるようにして、大主神社の朱印と社殿の図柄の朱印、それに大主山鎮座という朱印が押されている。単に神名と朱印だけしかない冊子のものとは少し違うようだ。法医人を祀る末社はうちにもあるけど、その御祭神名をわざわざ書かないし、法医人いるんだ。幸太郎の言葉に義彦は顔を上げる。神様の名前など気にしたこともなかったが、意外と身近なところにいたものだ。そもそも法医人って神道の神様じゃなくて陰陽道の神様なんだよ。陰陽道自体は明治時代に廃止されたんだけど、
うちにある四つ石の社は法医陣を祀ってる。陰陽道って安倍の生命とかのあれ？尋ねる義彦に幸太郎はうなずく。そう、昔は仏教も道教も神道も陰陽道もごちゃ混ぜで何でもありだったからな。廃止された以上、堂々と祭れなくなって、一時は御祭神の名前を変えたらしいけど、昭和の初めに法医陣に戻したって聞いた。そこまでして末社として残すくらいだから、よっぽど信仰があったんだろうな。冊子に目をやったまま、幸太郎はさらりと説明した。っていうか、末社って何？ほぼ毎日のように通っている割に、義彦の神社に対する知識は深くない。幸太郎は参拝者に配っている、大主神社略記と書かれた一色刷りの紙を取り出して、義彦の前に広げた。末社っていうのは、本宮以外の小さな社のことで、摂社って呼ばれるものもある。だいたい、本社の御祭神にゆかりのある神様が祀られていることが多いんだ。その神様の妃だったり子供だったり。紙に描かれた境内図を指しながら、幸太郎は続ける。大主神社には2つの摂社と7つの末社、それに敷地内に飲食なんかの祖神を祀る神社もあって、割と大所帯なんだよ。あの小さいやつってそういうもんだったんだ。義彦は思わずその場でぐるりと境内を見回した。何やら小さなお社があることには気づいていたが、それが何かというところまではあまり考えたことがなかった。義彦が勝手に参拝場所に決め込んでいる大天宮も末社と呼ばれるものらしい。あんまり気にしなくていいんじゃないの？お前のじいちゃん神社好きだったし、個人的に書いてたのかもよ。法医陣の字は試し書きだったのかもしれないし、形見だと思って素直にもらっとけば？特に興味もないようにそう結論づけ、幸太郎は冊子を義彦に手渡した。そうだな。義彦は気が抜けたように息をつく。もう一度あの老人に話を聞ければいいのだが、そもそもあの人がどこの誰なのかもわからない。祖父の知り合いということだけは確かだが、再会できる可能性は限りなく低いだろう。ちなみにこの法医陣ってどこにいんの？幸太郎に礼を言って帰ろうとした義彦は、ふと気になって尋ねた。二の鳥居をくぐってすぐだよ。境内から階段降りて右手側。授与所の窓口から身を乗り出すようにして、幸太郎が指をさして説明した。大主山全体が鳴っているのかと思うほどの蝉しぐれを浴びながら、義彦は幸太郎に教えられた通り、参道へと続く長い階段を降りた。頭上で、さわさわと風を受ける木々の枝葉を抜けて、石段に木漏れ日が落ちる。途中年配の参拝客とすれ違って、お互いに小さく頭を下げた。見ず知らずの人間同士だが、言葉は交わさなくても、同じ神様のもとに集まる人たちの気遣いが垣間見える。こういう場面に遭遇するたび、義彦は複雑な思いにとらわれてしまう。普段道端で出会う人にはやらない行為を氏子でもない信仰心が熱いわけでもないそんな自分でも自然とやってしまうことがなんだか不思議だった。ここか。砂利で靴底を鳴らしながら義彦は二の鳥居の内側にある石造りの鳥居をくぐった。その先にある朱色の小さな社は本殿ほど鮮やかに塗り直されてはおらず、やや色あせている印象だ。内部に人が一人入れるかどうかという小ささではあるが、
作りなどはしっかりとしており、本宮のミニチュア版といった感じだった。正面には賽銭箱もあり、本宮に上がる前にお参りしていく人も見かけたような気がする。知らなかったな、方位陣とか。社の前にある鳥居の脇に由緒が書かれた立て札があり、それによると、ここは四つ石の社といい、詳しい鎮座の年代はつまびらかではないが、平安時代の書物にはすでにその名前があったらしい。敷地の四隅には一抱えもある石が埋められており、それぞれ方角を表すものだという。義彦は手にした冊子を開いて、薄墨の文字と立て札の文字とを確認する。確かに方位陣。一致はしたが、だから何だというのだろう。義彦は周囲をぐるりと見回してみたが、この冊子の謎の手がかりになりそうなものはない。一つ息をついて帰ろうとした矢先、お前がご用人か。不意に耳へと届いた声に、義彦は振り返った。だが背後には誰もおらず、ただ生家を乗り越えた木々が風に揺れているだけだ。なんだ今の。空耳にしてははっきりと聞こえた気がする。不思議に思って再度周囲を見渡した義彦は、社の石段を上がった賽銭箱の向こうに一匹の犬が座っていることに気づいた。先ほどまで気配もなかったが、一体どこから迷い込んだのだろう。近くの家の飼い犬かと首輪を確認しようとして視線を動かした義彦は、それが犬にしては妙な姿をしていることに眉をひそめた。犬？じゃない。少し大きめの柴犬かと思っていたが、よく見れば全身は艶やかな黄金色の毛に覆われ、四つ足の先の方がグラデーションのように銀毛になっている。犬にしては細いマズルと大きな立ち耳、そして思わず触れたくなるような胴体と同じくらいの長さがあるふさふさとした太い尻尾、そしてしっかりとこちらを見つめ返してくる吸い込まれそうなほど鮮やかな萌え木色の瞳。そうつぶやいたきり、義彦は言葉を失う。そこにいるのは犬などではなく、一匹の美しい狐だった。わしを犬と見まがうとは無礼千万。この地に都があり、肩違いなどが行われていた頃には、随分重用されたものだがな。再度聞こえてきた声は、間違いなくその狐の口から発せられている。しばらくその光景を眺めたまま立ち尽くしていた義彦は、おもむろに目頭のあたりを押さえてうつむいた。睡眠はたくさんとったはずだが、疲れが残っているのだろうか。狐を目撃し、なおかつそれが喋っているなど。そうか、ついに、その書がお前の手に渡ったか。狐がまるで念を押すように口にする。恐る恐る顔を上げた義彦は、改めてその姿を目にして、背中を妙な汗が滑るのを感じた。